ピンクの金魚草、薄いピンクの金魚草、桜色の金魚草。ちゃんと撮れてるからいいの。綺麗に撮れてるからね。これはシャオミのタブレットなんだが、うまく綺麗に撮れてるからいいんだ。スマホでも撮ってたんだが、ソフトバンクのシャオミのスマホでも撮ってたんだが、タブレットでも綺麗に撮れるからいいんだ。綺麗だよね。ピンクの金魚草。風が強いな。終わり。